いますか？猫宮は13歳のメイドさんに憧れてるのりっこ猫また VTuber。 弟が2人いるよ。配信で結構弟の話をするんだけど、上の弟は現在彼女持ち。なんやかんや定期的に彼女がいて、いない時期をそんなに知らないかな。3人兄弟の真ん中ってなんか性格変だったりしない？ゲームが得意で大体何でも上手。よく一緒にゲームしたりしてたにゃー。下の弟は車とバイクが好きで、ツーシーターの会社に乗ってるし、顔もいいし性格もいいし、4人兄弟の一番下だから可愛いのに、なぜか彼女ができない。マジアップ使ってるって言ってるのがこの弟だね。彼女いじりしてるけど彼氏いるの。猫宮13歳だからまだいらないんじゃないかなってね。